稲妻へと続く回路は厳しく、雷雨が絶えず降り注ぐ。入手アイテム 3D で作る縛りプレイ稲妻編始まるよ。ところで誰？彼は楓原和葉。稲妻編の主人公と言っても過言ではない。魔人任務で本当に好きになって当時に突しようとだいぶ突っ込んだけどひたすらすり抜けた記憶です。また会えて嬉しい。10文字以内でどうぞ。ガチャ運が悪い。知ってる。心せよ。鎖国中の稲妻へ向かうために北斗司祭の舞踏会で優勝しました。プロローグこれだけということで優勝メダル作っていきます。元は和葉の持っていた主のいない神の目が優勝景品だったがメダルももらえたんだな。このメダルの存在は覚えていなかったわ。そういうのが思い出せるのもこの縛りの醍醐味だな。それじゃあリーユへともしばらくお別れね。出航だー。北斗姉さん乗せてくれてありがとう。稲妻までよろしく頼むんだぜ。見えたわ。これが稲妻か。巫女的にはホームグランド的な落ち着きがあるわね。上陸だー。お、誰かいるんだぜ。初めての稲妻現地民ね。爽やかお兄さんなんだぜ。紹介しよう。こいつはトーマ。よろしくなんだぜ。君たちに会えることをずっと楽しみにしてたよ。それじゃ、まずは審査所で登録手続きを済ませよう。トーマに案内してもらって滞在許可を申請するわ。上陸手続きは済ませてありますよね。そうだ。はい。では手続き料の高すぎだろ。でも振り返ると稲妻以外はビザとかなかったってことよね。各国に冒険者協会があるから一応管理はされてるんじゃないか。そう言われればそうかもしれないわ。俺から見たら手続き料なんて600モラで十分じゃないか。ここは俺が代わりに出すよ。なんか知らないうちに200万が600モラまで値引きされてるんだぜ。しかもトーマが払ってくれたわ。稲妻にもタルタリアみたいなやつがいるのか。俺が払うよ。毎度。何はともあれトーマがいてくれて助かったわ。でも借りができちゃったんだぜ。そんな時は離島のお悩みを解決して返せばいいのよ。どんな悩みだ？役人のお金回りがきな臭いらしいわ。どこの世界もやれやれなんだぜ。見せてくれ。これはお決まりの裏帳簿ゲットよ。言い逃れできないようにこっちでも作ってやるんだわ。また柄がなくてツルツルだぜ。汎用性が高いと言ってちょうだい。お前の帳簿はもう手に入れ。これを突きつけて一件落着。と、素直にはいかないのよね。結局またトーマが助けてくれたんだぜ。皆さん、そんなに深刻にならなくても。誰だお前。ここは我々のお嬢様の顔に免じていただきたく、お二方も将軍様にお渡しされる上層の中で。でも一体何者なんだ？名前を見たくないでしょ。俺は鳴上島のシャブ業上里家に属している白鷺の姫君の側近だ。らしいわよ。君たちが稲妻への渡航を望んでいると知ったお嬢はその到着をずっと気にしていたんだ。それと同時に君たちが噂通り形勢を変える力があるかどうか、形勢って噂のメガリレーってやつメガリレーのか？ことは聞いているんだね。君たちも知っての通り、モンドは自由の国、リーユエは契約の国、そして稲妻は永遠の国なんだ。永遠って聞くとロマンチックだけど違いそうだな。どちらかというと刹那をとどめておきたいって感じかしら。将軍の考えだ。神の目が人々に変革の力をもたらすと思っているのかもしれない。そのような不安定な存在は将軍の思う永遠にふさわしくないのだ。なるほどな。だからライデン将軍は天領奉行の部下たちに神の目を集めさせ、この心臓にそれらを一つ一つはめ込んだ。この千手百目心臓は稲妻の永遠の象徴とも言えるだろう。メガリレーはあってはならないものだ。お嬢はメガリレー要はレジスタンスに協力してほしいってことね。聞いたことはあるかな。人の願いが一定の強さに達した時、
神の視線がそのものに降り注ぐ。それが神の目の由来なんだ。なるほど、そういう基準で神の目が授けられるのか。そのものの願いを代表している。さあ、鳴神島のお客人方、そろそろ次の場所、上里府へ向かおうか。ってことは白鷺の姫君に会えるんだな。これが稲妻の両家の屋敷なのか？あなたを将軍様のところへ導くことを約束します。その代わり、私の3つの願いを叶える。屏風越しではあるけど、とりあえず3つの願いを叶えれば雷電将軍に会わせてくれるって。願いは、神の目を失った3人に会うことよ。じゃあ早速会いに行くんだぜ。要は先もトーマが言ってたように、神の目は願いの具現化だからそれを奪われると関連した記憶や思いまで消えてしまうってことだな。めちゃくちゃネタバレで申し訳ないんだけどこう振り返ると稲妻は神の目にしろ何にしろ奪われるが軸にあって楽に次の国のスメールは神の目を授かったり誕生というニュアンスの話が多い対比構造なんだね。超絶だな。最後の願いも叶えたぞ。お、綾香？こうして会うのは初めてですね。綾香とも友達になって正式に抵抗軍に加わることになったんだぜ。しかし現在、ある問題がございます。かねてより私たちのために偽の神の目を製造してきた正勝先生が数日前に天領奉行の方に身柄を拘束されてしまいました。救いに行くしかないわね。花の坂へ向かってください。そこに長野原という花火屋がございます。そこであなたを手助けしてくれる方を見つけられるでしょう。自己紹介がまだやったな。うちはよいみや。この長野原花火屋の現天使や。はよ正勝先生を救いに行くで。おいレイムやっと出番だぞ。ほら宝箱あるだろ。印だよ印。ストーリーに気を取られていてこれが 3DCG 縛りってことを忘れてたわ。しっかりしてくれよ。まあ次回は割とな量作らなきゃいけないんだけどね。何したんだよ一体。育成。よいみや。ということでこの後無事に正勝先生を救出。今日の雰囲気もギミックもガラッと変わって面白かったな。天領奉行の苦情さらに見つかったけれどなぜか見逃されたわ。血も涙もない天領奉行だと思ってたけど実は違うのか？実は九条さんこのテイワットのかなり序盤に来てくれてるんだけどね。育ててないけどな。育成。あ、これは次回の制作物考えてナイーブになってるな。トーマと綾香にも報告。大ワイに闇鍋をしました。なんでだよ。ということで魔人任務第2章第1幕完了よ。次回もまた見てくれよな。星と深淵を目指せ。